黄色担当青葉芽衣です。メッセージすごい今日なんかすごいたくさんモニターある中広い中やらせてもらってとても嬉しいです。よろしくお願いします。はい、青色担当あずきしおんです。しおんちゃん、こんなにたくさんの人に見てもらえて嬉しいです。ありがとう。Come on.
タちゃんとミヤちゃんでダメージでした。かっこいい、かっこいい。なんかさ、最近さ YouTube で激辛でカイってなってる時にドゥルツドゥッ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 ド壊れるほど愛が欲しい。愛ってなるなるなるちゃんの名字、愛愛って書くんですけど、もう壊れるほどなるが欲しい。そういう意味かもね。メタちゃんとミヤでなるを取り合い。やめてやめて。テーマにこう。そんな曲だったっけ。いやすごい。いやね、もうストレートライトライブも終盤ですけれども、ね前の。前私たちパレットが始まる前にもたくさんの、ね、団体が出てたんだよね。そうだね、一番最初の VJ とかあとダンスのところ、私たちパレットのプロジェクト内にいるメンバーのみんなが入ってるんです。本当に本当にかっこよかった。あとさ、あとさ、空色とかさパレットのロゴを作ってくれてる。あ、そう出てたんだよね。出てる。すごい、いろんな人がこのねストレートライトに出てるんだよね。うん、あ、私そういえばね、一、うん、つここのライブ、このライブでね、ちょっと聞きたいことがあって。あ、どうしたんですか？今日このライブで初めてパレットを知ったって人。はい、手挙げて。お、いるいる。ちょっと正直者だ。知ってたよって人。はい。あ、意外に声が多い。嬉しい。ありがとう。嬉しいね。やばいね。嬉しい。じゃあ攻めますよ。この中でも、うんうん、パレットの YouTube チャンネル登録してるよって人。すごいね。ありがとう。手挙げてない人がをいじろうと思ったけど、あんまりちょっと目立たなかった。あのね、パレットってちょっと打ちづらいかもしれないんで、たまびアイドルって入れるとすぐ出てくるんで。そうだね、ぜひぜひ。そういえばさ、その YouTube の話で思い出したんだけど、先日、そうだそうだそう、あのね、今メタちゃんが話してくれたんだけど、この間ね、ある動画が上がったんですよ。そう、パレットのチャンネルにね。何かっていうと、私たちの楽曲である空色キャンバスの掛け声の動画が上がってるんですね。で、今もう会場にいるみんなは、まあ声は出せないんだけど、この身振り手振りで、まあオンラインのみんなは、まあ声もね出してこう一緒に盛り上がっていただけるととても嬉しいです。まあね、会場のみんなはもう多分きっともう完璧に覚えてきてくれてると思うんだけど、ちょっと今練習、一緒に練習してみませんか？そうね、いいね。お、練習してくれそうだ。してくれそうな雰囲気。そうだ。ありがとう。じゃあ、空色キャンバスのサビの部分をちょっと練習してみたいと思います。ということでね、うちの歌唱担当のメタちゃんがまあ任しといてよ。サビを歌ってくれるので、それに合わせて一緒に手を挙げてください。じゃあ、いくよ。大声でベイクアップ、君と重ねたこの空の色はキャンバスに収まらない。押して、はい、押されて、はい、前回ハイヤジャンプ、もうハイヤジャンプ。すごい、すごくない？もうできてる、みんな完璧だ。すごいすごい、ありがとうございます。ぜひ曲中でも一緒にやってみてください。オンラインの方はね、声を出すのと一緒にさらにね、頑張れ、頑張れとでツイートしてください。盛り上げていきましょう。あとで見に行くよ。これが本当に本当に最後の
パレットのライブになってしまうんですけど、今まで支えてくださったプロジェクトメンバーのみんな、みんないつもありがとう。それから支えてくださってくれた先生方、スタッフの皆さん、今応援してくれているそこの配信の前のあなた、会場で聞いてくれたみんな、本当にありがとうございました。それから、私を一番気を待ってしまう私を一番近くで支えてくれたけんちゃん、けんちゃんりくりく本当にありがとうございました。今日はね、泣かないようにそう笑顔で笑ったんですけど、ちょっと泣いちゃってごめんなさい大丈夫、これが本当に最後のステージになります。皆さんよかったらコールとかして応援してください、じゃあそれでは聴いてください、ソライロキャンバス。